でもね、いいお家やったと思うよ。本当よ、本当ね、みんなに会えたしね。録画もずっと会えたしね。どうも。はい、じゃあ最後ですね、じゃあ親鸞聖人はどうおっしゃってるかをね、学ばせてもらいたいと思います。この親鸞聖人は、教行信証、神官に阿弥陀仏の信行釈、阿弥陀仏の御心をですね、詳しく解説をされているところがあります。四信信行欲生過酷といったら、本願の三信といいましてね、とても大事なところですね。仏様の御心をこの親鸞聖人が味わっているところなんですけどね、特にこの信行についての解釈、ね、この誠の心、仏様を信じ憧れる、信じ敬う、その仏様の心について親鸞ね、いただいたんで、これを皆さんにも、ね、分かち合いたいということで、この親鸞の信心は、信行とは何かといったらね、大慈大悲であると、大喜大捨であると、これがこの親鸞の体得した信行だと、信心だとおっしゃるんですね。またこれはね、この大ね、大きな慈しみ、大きな憐れみ、大きな喜び、大きな、ね、平静な心、ね、無執着な心、これはね、親鸞だけじゃない、涅槃行というね、お釈迦様の最後の説法が残されていますが、そこに有名な言葉として、一切修行を必仏性とある、ね、この大慈大悲はすなわち仏性なり、ね、仏性すなわち如来なり、如来すなわち大信心なり、大信心すなわち一心なり、これ全部イコールとおっしゃってね、これがこの親鸞の信心だと、ね、おっしゃって、しかもこれはね、皆さんすごいですよ、必ず未来ね、一切の生きとし生きるものはこのね、信心はね、ついに絶対にね、未来において必ずや 100% ね、誰もがまさに未来においてついに必ずまさに得られるであろうと、なぜ言えるかといったらね、お経にね、有名な言葉、一切修行必仏性とあるからだと、一切の生きとし生きるものはみんなね、仏種があると、ただ聞かないとなかなか時間かかりますけど、ね、でもそういう種はあると思うと、一切生きとし生きるものはことごとくもう全員がね、ね、ある仏性、このね、如来大信心一心心、大慈大悲大喜大捨があなたの、これは育った頃ですけどね、この大慈悲大喜捨慈悲捨の四無量心は必ずどんな人もね、あなたの心に現れますよ、生まれますよと、ことごとくある、ないものはいないと、こう親鸞聖人におっしゃったんです。でこれはね、未来ね、私は今慣れている、私も親鸞もまだまだ、ね、未来もありますけどもね、一応親鸞は大信心を逆得獲得したと、間違いなかったと、皆さんも必ず慣れるからね、それをね、皆さんにね、紹介しておきましょうということで、この神官にね、こういう言葉があるんですよね。意外とこれあまり話する方はいないかもしれませんけど、でもちゃんとおっしゃってますからね、教行信証にね、ある人がいたんですよね。よく清盛さんね、四無量心ばっかり話す、ばかりじゃないですけどね、たまにするんですけどね、ね、どこに親鸞がおっしゃってるやと、親鸞聖人そんなおっしゃるんかと、おっしゃらないことを言うなという人がいたんですけどね、いや、おっしゃってますよと、ね、大事な大事なね、教行信証親鸞にね、ちゃんと言ってるよね、ちゃんとおっしゃってますよね。今からそれをね、皆さんに紹介したいと思いますね。ね、4つの限りない心、ね、慈悲喜捨の随念と、これね、一般的に言われます、ね、慈しみね、相手の苦しみを抜いてあげたいという友情の心、ね、相手のね、ね、幸せをね、まあ、こっちは幸せを与えてやりたいことが慈、悲は哀れみで、苦しみを抜いてあげたい心、同情の心ですね。喜は共に幸せを喜びたい随喜の心、社は、ね、
全ての生命を、ね、中立に平等に、ね、眺める無執着な心、好き嫌いを離れた、心でございます。これをね、随念、念にする、いつもね、心で思っている状態に持っていくんです。そうするとね、幸せになれますよと。この随念のね、先にね、この慈悲が育って大慈大悲となると、ね、大きな慈しみ、大きな憐れみの心になるんだと、ね、大慈大悲を名付けて仏性となすと。まず最初の文章ね、大慈大悲はイコール仏性だと。仏になる性質がね、仏種がこのね、仏がこの大慈大悲なんですよね。じゃあこの大慈大悲をね、どういう例えで示したらいいかといったらね、こういう一つの例えを示されます。常に菩薩に従うのは影の形に従うようなものだと。これはね、菩薩が持っている頃なんですね。一応皆さんも菩薩ね、まあ菩薩とはされてませんけど、一応ね、菩薩で、みんなね、で菩薩は常にいつもね、慈悲の心を忘れない、いつもね、慈悲の心をいつもいつも念じている方が、菩薩なんだと、ね、菩薩とは正確に言いますと菩提薩多と言いますね。菩提薩多、菩提とはこれはね、悟りなんです。悟り、知恵なんですね。悟りとは大慈大悲、大喜大舎と言ってもいいですね。いろんな言い方ありますけど、四無量心、これが悟りと言ってもいいんですよ ね。それを悟ったは、これは求める人なんです。悟りを求める人、ね、まだ得てませんけどね、この四無量心が得られるところまで、この慈悲喜舎の心が育つところまで、完全にね、無量の心となるところまで私は求めますと。これも書いたら、十方四方がね、救われるまで私は頑張りたいですと。これが菩薩のあるべき姿、これをみんながね、起こしてもらいたいというのが大乗仏教であります。で、菩薩はね、ありがたいことにね、これを念ずることによってね、この大慈大悲がね、あなたのものになるとね、影の形に従うようにあなたからついて離れませんと。ちょうど影といったらね、太陽という光が私をね、照らしますと、私の後ろにね、ね、影ができますよね。この影が大慈大悲なんです。私から離れない、これ光は阿弥陀仏の光というかね、仏様の光に照らされたらね、私というものが照らされて、同時にね、仏様の心をいただきますからね、私からね、離れないんです。ちょうどね、そうですよ、太陽ね、光がある限り、いくらね、逃げても逃げてもどかしてもね、影はね、お前ついてくるなって言ってもついてくるようにね、菩薩にはですね、いつでもどこでもね、大きなね、慈しみの心と大きな憐れみの心、大ですから、これはね、生きとし生けるもの全部、あとね、大はね、室の善といってね、誠の見返りを期待しない、ね、またね、この知恵に裏付けられた、ものでございます、ね、もう差別のない、ね、ね、対象は全て、そして、ね、ずっと続きます、相続するね、ずっと続きます。そして、ね、知恵があるからね、失敗もない、それぐらいの高いレベルの慈悲なんですよね。それがあなたから離れませんと。だからこれもね、如来と言ってみると、ね、仏性すなわち如来なり、自分の頃はまだ如来まで言ってませんけどね、信心がもう如来なんですわ。これが如来の大慈大悲、大慈大舎がね、如来とはこれは真如より来現する、真実がね、来たり現れると書きますね。真如を体得して、これ真は真如というね、真如ってこれ真実なんですね。真実を体得して来たり現れた人、これを、真如来現と言います、ね、これを如来と言いますね。真実を体得して現れた人と同じですよと。真如がね、自分のものになる、ね、それが来たり現れる、ね、現れてくるんですよね。で、これをね、大信心と言うんだと。単なる信心じゃないんですね。
大をつけてね、これはもう変わらないという先ほど言ったね、あの誠を表すと言いますね。大、変わらない、ね、生きとし生けるものにね、慈悲が、ね、降り注がれる、ね、そして誠の見返りを期待しない、そういうね善もできるようになっていく。そしてずっと続く、ただ絶対見捨てない。どんだけ時間かかってもいいんです、ね、生まれ変わり死に変わりしてもね、あなたを追いかけますと、あなたを絶対見捨てませんと、あなたは私を切ってもね、私はあなたを切りませんというね、阿弥陀仏はどんなところまで追いかけて、それを象徴したのが地蔵菩薩ですからね。ね、仏様はみんな同じですから、これは、ね、ね、追いかけてでもね、逃げても逃がさぬお慈悲なんです。摂取不捨、がっちり収め取って捨てられないのが仏様の慈悲なんですね。それが大信心。また大信心はね、言葉変えたら一心、これ言い方珍しいね、独り子のように思う心、うん、一種はこれね、我が子、あのお母さんなら分かると思いますよね。やっぱ一番可愛い自分の息子なんですわ、自分の子供なんですよね、腹痛めた子供ですからね。ちょっとお母さんならばね、独り子が一番、ね、しかも子供が一人だったらなおさら可愛いですよね、他にいなかったら。仏様はね、赤の他人のあなたでもね、ね、うん、私の我が子のように可愛い可愛いと思ってくださるんです。地はこれね、大地の地でね、これ二重手を表します。これあの経典にはね、あの大地に例えてね、大地はね二重手、二重手で言いますのは、これはね、あのもう退かない、退かなくて転ばないという意味なんですね。あのお経にはこんな例えがありますね。この大地があって、それにね柱を一本立てました、ね、この土地がしっかりしてるからね、動かないんです。これをね、これに立ててですね、これ悟りの境地をね表してるんです。心がね、具勢の仏地、ね、仏様の心に心が立ったらね、もう揺るがない。ちょうどガラスが割れたら真理が見えるようにね、ちょうど無常がわかるしね、諸行無常が分かる、因果の道理がはっきり分かるんです。因果の道理が深く知らされて、もう因果通り狂いなしと、これが分かるからね、あの不安が消えるんです。やがて死んでもね、もう仕方ないと、これ死ぬのはこれ因縁の通りですから、全ては因縁なんですよ ね。もう自分の心もあらゆるものは因縁の事実。この自死因果、悟りとは因果の道理が深く知らされたことを悟りと言いますから、だからね、それに揺るぎないかない心になりますからね、生まれたものは死んでいく、当たり前のことなんです。でも人間はね、死ぬが死ぬまで私は死なないと思ってるんです。そういう前が打ち砕かれますからね、なぜか心が楽になる、そういう大地に心を立てる。そしてね、仏様はね、苦しんでいる人を見るとほっとけない、もうね、やっぱりね、慈悲の日なんですよね。慈悲の日があってね、苦しみ抜いてあげたい、その頃がずっと止まないんですね。その人が悟り開くまで、仏なるまでずっと導かれてね、仏はあなたは仏の子ですよと、独り子のようにね、私はずっと思いますと思えるようになったのがこの信心なんですね。だ、信心ある人はね、やっぱり人を見捨てられないね、まあ、ただ現実はやっぱりね、あの救う順番はこれあってもいいと思います。心はみんなにあっても、ね、現実ね、お金もそんな全部いっぱいあるわけじゃないしね、心もそんなあのみんなに配れないから ね、念ずる頃あっても、実際助ける順番はやっぱりね、恩のね、やはりね、ご恩の深い方、お世話になった方で私はいいと思います、ね、それでいいと思いますね。でも心としてはね、差別しない、ちょっとあのあれは災難があったらね、やっぱ決めそうですね、助かる順番があるそうですわ、もし震災でも来たらね、もう明らかにね、助けられない人はね、もうね、助けないんです。そういうのだとみんな助かりませんから、やっぱりね、助ける人をやっぱり決めることもあるんですよね。これ仕方ありませんわ、医者もこれ限界がありますから、みんな救いたいけど ね、全員救おうと思ったらね、誰も救えなくなるからね。仏教も同じでね、みんな救いたいけど、やっぱりね、まああの仏縁の深い順番になるんです。皆さんがやっぱり自分が先になるんですわ。やっぱり仏教をね、仏縁の深い人から救っていくのが一番いいんです。もちろん
だから見捨てませんよ、仏性の浅い人でもね見捨てませんけども、ね、実際の行動となるときはやっぱりね、やっぱり今ご縁のある人、今目の前の人ですよね、今ご縁のある人をやっぱり最優先して、ね、全力で仏法をお伝えしていくと、まあ、これでいいと思いますね。でも心としてはね、みんな幸せになってもらいたい。これはね、生まれ変わってでもね、もし根性無理だとね、追いかけてでもね、あなたをね救うまで仏様はね、あなたを見捨てることは絶対しない。あなたは私の独り子のようにね、かわいいかわいいね、主情なんだと、こう思える人がね、菩薩でありね、信心のある人なんです。これを一指示と、こういうふうにね、お釈迦様がおっしゃったんです。で、だからね、一切修行はついに必ずや必ずや定めて、まさに未来においてね、仏性が得られる、如来が得られる、大信心が得られる、一心が得られるので、これ順番にね話していくんです。で、それは大きな根拠としてはですね、一切修行、修行と言いますのは、これは修他の勝利という意味ね、修他ね、意味は修他ね、これは大衆の世代が多いね、多い精神と書きますね。皆さんは根性では、今はね、あの人間ですけど、過去世はね、別な生命だった可能性ありますね。あるいは死んだ後ね、だから愚痴の強い人はね、あの畜生に生まれますから。だから人間とは限らない。だから多くの生を受けるものが一切の全ての生命なんですね。その人の業によってね、生まれ変わり死に変わり、輪廻転生が決まっていきます。でもどんな人もね、あらやしきは実はね、武器といってね、仏性があると言えるんです、ね、仏になる性質がね、全ての修行にあると、ことごとくあると。だからね、救われる可能性ありますからね、この可能性をちょっと触れたようにね、暗証番号、幸せの暗証番号が4つありますね、GCKシャーと。これをね、皆さん荒屋敷に持ってますから、この心をしっかり育てていけば、やがてね、変わっていくことはあると思います、ね、ただこの仏性仏縁をね、仏種を大事にして育てていってもらいたいなと思うんですね。はっきり涅槃行にはどんな人にも仏性がことごとく漏れないものはない。だから阿弥陀仏もね、このお答えに従って漏らさないね、全ての修行を ね、もし生まれずば如来、おさごし阿弥陀仏はね、もし浄土に生まれさせることができなければ命を捨てると、こう誓われたんです。で、次、ね、一応ここで、大事大事、まあ、この説明がちょっと弱いんで、ここはちょっと残念ですけどね、まあ、ここはもう大前提ということで、ちょっとこの説明がないのはちょっと残念ですけどね。もう前に説明してますから一応ね、うん、それで私これ最後に持ってきたんです今日は、ね、次、ね、今度はもう一つね、大喜大捨、ね、幸せを共に喜ぶムディターの心と、ね、全ての生命を、ね、平等にね、冷静に、見る、ね、平静な心、ね、分別心のなくなった執着を捨てた無執着な心、これが仏様の心であると。これがあればですね、25雨の世界、25雨を捨てるとある、ね、でこれを捨てて、あのぐたら303菩提、仏になることができるとおっしゃるんです。25雨と言いますのは、これね、前の世界をね、仏教では25に分けるんです。雨はこれね、世界の意味ですね、ある世界のことを仏教で雨と言いますね。大きく分けたら六道、あるいは三界という言い方ありますね。他にもね、25という言い方がある。あの小宇宙上の小宇は25なんです。これ色界が結構いろんなあるんですわ。色界というのはね、あんまり私たちよくわからない世界ですけどね、それぞれ業によってね、いろんな境界があるんです。でもね、いろんな世界にへめぐってきたけどもね、この大喜大捨があればね、離れられるとおっしゃるんですね。普通ならば人の幸せに喜びませんけどね、人の幸せを共に喜んであげられる、そして好き嫌いね、敵味方の心をなくしていけばね、あなたは前の世界から、ね、
を文字通りね執着を捨てることができる、うん、ね。待てこの大社このね25号を捨てるという意味もあるんですよね、うん、迷いから、ね、捨てることのできるウペッカの頃はね迷いから捨てることのできる心でもあるんです。そして次注目すべきはね、六波羅蜜六度万行を実践させる力というか働きがこの大気大社にあるんだとこの後おっしゃるんですね。ちょっと難しい感じですいませんがこう書いてあるんです。ダンパラミツないしハンニャハラミツを不足せりと、皆さんにねこの木の心社の心が育ったらですね、ね、ダンパラミツはこれダンナということでこれはね癖のことを言います。ダーナーね、インドの言葉ではですね癖をする人をねダーナーと言いますね。ダーナーね、このダーナーというインドの言葉をね旦那と言ったんです、うんね、皆さんのご主人さん旦那さんですよ ね、うん、ね、まあ、旦はこれとこのこんな字もありますけど、ね、旦那の旦ね、これとあとね旦密さんの旦もこれこの同じ旦那の旦なんです。あの旦密さんはねここから取ったらしいね、あの人ねこの葬儀屋で勤めとったって若い頃、女優になる前にねは葬儀屋でちゃんと葬式を結構ね司会でやってたんでしょうかね、ほんでこの言葉知っとったんです、ね、で断密の断は旦那の断で伏せダーナー、英語ではこれ ドナーと言いますね。ドナー言いますよね、血をね献血するね、ドナー内臓を心臓をドナーね、ドナーといっても英語だけどもダーナーと同じ意味、ダーナーとドナーはおなじみで伏せをする人ですね。だから旦那さんといったら当然ねケチくさい人は旦那じゃないんですわ、ね、もう心のおおらかな人ね、ああどんどんね喜んでね、差し上げますよというね、伏せをする人が旦那さんなんですね。でこれは六道万行といってね、仏になるにはこの六道万行を実践して身につけて仏になるんです。これをねダンパラミツがこれ伏せハラミツ、そして自戒ハラミツ、ニンニクハラミツ、禅定ハラミツないし知恵ということをなぜかハンニャと言ってね、ハンニャハラミツ、6つの禅をね完成させてね具足は身につける、これを全部身につけたら仏になれる。まあ自分はもうね悟ってまだまだ高いレベルの状態まで臨むんですね。この六波羅蜜これ身につけたらね全ての人を救うだけのね能力が得られるんです。やはりね一人や二人じゃないみんなを救いたいのがね仏様なんです。だからねコツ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 いつもね、ねこの六波羅蜜を実践する。ダウはこれまず言いましたように旦那のことで、これはね、ダーナードナーで伏せをするということを旦那ドナーと言います。で伏せはねハラミスと言いまして、これはね意味はね道とか完成という意味なんです。ハラミスはねこれ波にラーに弾みじゃなくて、これはパーラミターというインドの言葉がありまして、パーラミターパラミスという言葉があってね、これは意味は大きく2つあるんですね。苦しみの世界を渡る、伏せしかりやったら、ね、一応ね渡れるんです、うん、彼岸に渡る道が6つある、うん、これは六度万行と言いますね。6つの、ね、世界を渡す万行、たくさんの善があってもね、たくさんよろずの行、たくさんの行を6つにぐーっとね、伏せ自戒忍肉精進善、伏せ自戒忍肉、これ精進抜けてるね、すいません、ね、精進精一杯努力するね、精一杯努力する、伏せ自戒忍肉精進、そして禅定智、この6つを実践したら仏になれると、これ大乗仏教では教えられますね。でこの波羅蜜は、ね、苦しい世界から幸せな世界、志願から、ね、お彼岸の彼岸にね渡ることを土と言いますね。これを波羅蜜と言います。伏せでも次回どれでもいいですね、どれか一つでも結構です。これをしっかり実践したら渡れますよと
恋人はあともう一つね、これは完成という意味がある、ね、伏せを完成するところまでねレベル上げていきなさいと、ね、これ完成、伏せの完成、知恵の完成ということで、これを高めていけばどんどんね、ちょうどあの第二代世と同じでね、この頃どんどんねレベルアップしていくんです。でここまでいったら当然ね、六度満行もねもうレベルアップした状態で結構レベルが高いんですね。もう伏せでもね気持ちよくね施すことができる、もう戒でも自然にね元行一致で戒もね、苦しみなくね喜んで戒を保つことができる、ね、また人からね罵られてもねそんなに腹も立たない、ね、甘んじてね忍耐強く屈辱を、ね耐え忍ぶことができる。そして、ね、コツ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 、ね、人の目を気にしない、仏様の 目を気にするかね、ね、人を相手にせずに天を相手にするということで、因果の道理を信じてコツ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 精一杯進んでいく、精進していくね、心清らかになるように清らかな道を進んでいきますね。でこれができると時禅定といって、心が静まってね自分の心をずっと見つめながら穏やかな心で世界を眺めることができる。それによって知恵を体得して悟りを開くと。これ般若はこれなぜかね知恵なんですね。あ、日本ではちょっとおかしいですけど、般若の面といったらね鬼の面ですよね、うん、なんで般若が鬼かちょっと分かりませんけどね、うん、本来般若はこれは素晴らしい知恵のことを般若と言いますね。これ般若という言葉をね音表したんで、これは漢字には意味はございませんから、あくまでも般若、般若、知恵のことを般若と言いますね。でこの知恵をね腹蜜ね完成するところまで知恵をね高めていきなさいと、ね、でそれが高まった時に知恵が得られると、あの悟りが開けると。それをね具足、具は備わる、足は足りる、6つの善がねもう十分ね溜まった、これが仏様なんです。だから大器大者といったらね、六波羅蜜を実践した人のことなんですね。でこの実践はあなたの心を成長させるし、あなたの周りの人を幸せにするね、自利と利他が両方ね収まった素晴らしい善だからね、あの皆さんのできる精一杯でいいからされたらいいですよと。この大事大悲がね具体的に不正次回ニンニク精進禅定知恵と言ってもいいですよ。この心があるから、自力者の心があるから伏せもね、苦もなくできる、次回ねしっかりね戒を保つこともできる、で言行一致で生きていける、そして相手から罵詈雑言を浴びてもね別に腹立たない、苦しくない、ね、耐え忍んで、ねね、精一杯心を清らかにするためにコツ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 努力精進邁進することができる。そして心は穏やかになって自分というものをいつも見ることができて、ね、知恵を得て悟りを開くことができると。こういうね、六度満行を完成させる働きがこの信心にあると。大器大者、ねの心はそういうことなんだと。で最後この一つもう一つ説明するのは、こう石井はやっぱり説明したかったんでね、一切修行において平等心を得たり、この大器大者はね平等心なんだと、ねね、人の幸せを共に喜び、そしてね、者の心ウペッカーで、敵嫌いをなくした心、ね、だからみんな可愛いんですね。仏様は ねあの差別されません。みんな可愛い可愛い仏の子供だというふうな言い方が法華経にありますけども、まさに全ての人は我が一人子のようにかわいいかわいい助けてやりたい、幸せになってもらいたいという自力者の心で、ね、我が子をね、かわいがってくださって絶対あなたを見捨てません。だから安心できますよね。だから安心してね修行に臨むこともできるし、ね、まあ、このね仏様の存在をね親鸞聖人には知ってもらいたいと、親鸞実感しましたと。でこれはね、あの私だけじゃないと、はっきりね親鸞聖人はね、お釈迦様がこれ涅槃行にねおっしゃってることにあってね、はっきりとね、一切修行はついにこれ何かついておくんです、終わりという感じね、必教の必という意味で終わる、ね、
終わりには、しまいには、未来ね、しまいにはね、必ず定めて、絶対間違いないぞ、未来ね、必ず未来ね、この皆さんもね、私と同じように大地地震、大地地震が起きて、大汽車の震も起きますよと。それは一切修行の本質はね、さあ皆さん仏種があるから、ことごとくね、仏性仏種のないものはない。この仏性がね、ね、まあ、時間差あるかもしれませんが、如来となるしね、大信心と現れるし、一心というふうに変わるんだと。全部ね、イコールで結んで、ね、皆さんの未来の姿をね、我々に示してくだされて、ね、未来はね、明るい未来が、待っているからですね、それをね、期待してもいいと思います、ね、これをね、実践していってくださいと、こうね、親鸞聖人は、ね、おっしゃっておられます。今日はね、これで終わりたいと思います。ありがとうございました。